はい。皆さん、こんにちは。物販講師の黒沢です。昨日、甲州卸場から無事帰ってきました。今回6日間滞在したんですが、一人で滞在したんですが、その中で一つの目的だった商品をただリサーチしてサンプルを買い付ける、これはまあ事前に行うことで、こっから先が甲州で行うことなんですけど、事前に日本で商品をリサーチして買い付ける、サンプルを買い付けるっていうところまでで終わらずに、その後実際に商品の出品登録まですることはできるのかと、それは負担として重すぎないのかっていうことを自分自身で体験しに行ったわけなんですけれども、結論から言うと、3泊4日のツアー中に完璧に商品登録まで全部行ってどうこうしようっていうときついと思います。ただ、例えば出品登録の最低限の部分だけを登録するだとか、出品登録するための商品タイトルだけでも少なくとも下書きでいいのでやっておく、 Excel とか Word に下書きをしておくっていうところまでであれば、ツアー参加者の皆さんで机囲んで1時間ぐらい、小1時間ぐらい作業すればできるんじゃないかなっていうふうに思いました。要するに十分途中までであれば現実可能だっていうことですね。また、今回一番の発見だったのが、当然ながら商品って何を買い付けようかなと思って、日本にいる時に事前に調べるじゃないですか。で、調べた情報に基づいて実際に商品を買い付けるわけなんですが、この段階ってまだちょっとイメージなんですよね。少し曖昧模糊としたところがある。でも実際商品を買い付けたら、ここで初めて超具体的なこれを出品するんだっていう意識が芽生えるというか、その商品が目の前にようやく来るわけですから、その後改めて出品登録をするために、商品のタイトルをアメリカアマゾンだったらアメリカアマゾンの類似商品からこういうふうにかっさらってくるわけなんですが、その作業を行う過程で商品の傾向っていうのが、まあ当然なんですけれども、より具体的に調べることができる。この出品登録を少なくともやるという前提で下書きを行うっていう作業を行う中での、進める中での改めての商品リサーチがものすごく有益なんだなっていうことに気づきました。さらに、結構カツカツになってしまう可能性もあるんですが、実際に商品を具体的に買い付けました。で、ここで普通だったらツアーよっしゃもう満足なんですね。ただここで飽き足りずに商品の出品登録を途中まで行うっていう作業をかませることによって、これはもう買い付けて出品するんだけれども、改めてアメリカアマゾンでリサーチしてみたら、これの類似品の、まあ、A だとしたら、 A という商品の類似品の A' っていう商品もいいんじゃないのかみたいな、いろいろな自分自身のアイデアが出てくるわけですね。で、そのアイデアに従って改めて買い付けを行うっていうことも可能かなと思います。カツカツになるって言ったのは、例えば2日目に買い付けを行って、2日目の夜に出品登録の途中を行う、少なくとも下書きを途中まででいいので行うことができたら、この2日目に得られた商品と、この後の出品登録のための商品リサーチ、再度の商品リサーチに基づいて算出された、抽出できたより細かい商品を3日目で調べることができる。調べて実際に買い付けしに行くと、卸場に買い付けにしに行くことができる。これがかなり有益なステップかなっていうふうに思いました。ここまでで終わるよりも倍以上進めるっていう感じですね。3泊4日だとね、結構カツカツになってしまうんですが、少なくともこのスタンスで進んでいくことによって、出品登録を行うための商品リサーチ、商品のタイトルを決めるための商品リサーチ、アメリカアマゾンでの販売国での販売サイトでの商品リサーチを行うことが、かなり効率的に日本に帰ってきた後、じゃあこの商品を実際販売していきましょうっていう流れになる際に、まあ自分にある種、まあ貯金を渡せるというか、保険をかけられるというか、日本に戻ってきて、いやー、講習大変だったなーっていうふうに満足感に浸って、そのまま作業が止まっちゃうことを防げるんじゃないかなっていうふうに感じました。はい。では出品登録を実際に甲州いる間に行っちゃおうと、少なくとも下書きを行っちゃおう、途中まで登録しちゃおうっていう際に何が必要なのか、ここに書かせていただきました。結構盲点になっているというか、うっかり忘れちゃう部分もあると思うので、先にシェアさせていただきたいと思います。まずこちら GS1 事業者コードですね。正確に言うと、我々が持っている新規出品をする際の GS1 事業者コードに基づいて生成された1000個の一つ一つの、まあ俗に言うジャンコードですよね。 EAN コードとも言いますけど、
ど、国際的には。その番号、これデータだけでいいので、パソコンに入れてくればいいだけなんですが、この GS1 コードがないと、そもそも出品登録で新規出品できませんからね。この GS1 コードというのが必要です。あと、意外とこれあったらいいなと思ったのが、巻尺ですね。これ定規とかだと、折りたたんだりできないんで、巻尺が便利だと思うんですが、特にインチとセンチの表記がある、もしくはインチの表記がある巻尺があると、出品登録する際に商品サイズ何インチって書くことができるんで、これアメリカアマゾンの話で、日本アマゾンだったらセンチの普通の巻尺でいいんですけど、あると便利だなっていうふうに思いました。で、あとこの下がカッコに入れたので、まあいくらでも代用は聞く話ではあると思うんですけど、iPhone X 以降って書いたのは、カメラ機能が iPhone X 以降って結構良くなるんですよ。ただこの iPhone X 以降があった場合って、この商品の商品写真っていうのもぶっちゃけその場で撮れるなって自分で撮ってみて思ったんですよ。ただこの撮影を行うためには、まあ、俗に言う電球色の下で撮影しちゃうと商品の色っていうのが思いっきり変わってしまうんですね。中白色とか中光色って呼ばれる、まあ、白とか青に近い光が欲しいんですが、高周品館って残念ながら少なくとも私が泊まったビジネス仕様の部屋以外の通常の部屋って電球色と呼ばれる、まあ、赤いというか黄色いというか温かみのある色がいろいろな電気に使われているので、正直 iPhone X 以降を持ってったとしても、じゃあ商品写真自分でその場でパパって撮れるかっていうと、商品の形状だとかによっては難しいし、部屋によっても難しいんじゃないのかなと思います。ただ、自分自身が今回泊まったビジネス仕様の部屋だと、普通の部屋と同じように、天井の真ん中にも普通の、まあ、白というか青に近い色の光を発する大きな電灯がポンとついてましたので、そういった照明があると写真撮影もぶっちゃけ行えるなって思ったんですよ。で、あと白い布があると、これも写真撮影のことを考えて白い布があるといいなって言ったんですが、この白い布に関しましては、実際にこの公衆品館のベッドでちゃんとシーツがパリってなっているところで撮影したら、この上に天井にあったそのビジネス仕様の部屋の白や青に近い光と白のシーツですから、かなりねよく撮れたんですよ。だからこれに関してはかなり付随的なと言いますか、写真撮影もなんならもうやっちゃえっていう欲張りさんはこういったものを用意した方がいいかもしれないですけど、まあ、特に白い布はなくてもいいかなと。というわけで今回は実際公衆卸市場ツアーに参加された際に、商品を買い付けるだけじゃなくって出品登録、もしくは出品登録のための下書きまで行っちゃうのは現実的か非現実的かっていう話をさせていただきました。答えとすれば、途中までだったら難なくできるけど、全部やろうとすると負担結構大きくなっちゃうかなっていうのが正直なところではあります。少なくとも出品登録するぞっていう感覚でもう一度このリサーチし直すっていうことが本当にね、自分にとってプラスになったので、そのことを皆さんに一番にシェアしたくて今回この話させていただきました。最後までご清聴ありがとうございます。失礼いたします。